はい、皆さんこんにちは、ホークです。今回の動画はですね、映ってる通りですね、第1回の初投稿の動画でついでに購入したものの紹介になりますね。それがこちらですね。見えるかな、サイズの LED イルミナシオンという、ほんの少し噛みそうな名前のやつですけど、これの、ですね、動作テストってな感じで、今回は紹介していきたいと思います。はい。で、今映ってるのがですね、その、まあ、設置した、その状態なんですけれども、まあ、前の、動画で紹介したアクリルベンチの、サブ機ですね。それに、まあ、配線も、ここ、剥き出してすぐつなげられるんで、まあ、こういう時、このベンチは便利ですね。これにつないで、まあ、テストしていこうという感じです。それでですね、これには、リボンがですね、この黒いのがリボンっていうらしいんですけど、それをつなげて、電源はペリフェラル4ピン。そして、ボックスに、まあ、線分かれてるんですけど、ジャックを挿して、そこから、センサー用の線と、あとこの、リボン用の2本の線が出てるって感じですね。で、これ、連結するのになんか、アタッチメントみたいなちっちゃい、ピンが両方から出てるのがあるんですけど、それをかまして、つなげるみたいですね。これは2本を1本に、こっち側にこうまとめてつなげることもできるみたいです。だからこれ、倍の長さにすることもできて、さらに、これ、おそらく単品ではこれ売ってないと思うんですけれども、同じの、まあ、買ってきて、さらにこの先にですね、つなげていくっていうのもできるみたいですね。何本までつなげられるっていうのは全然書いてなかったんですけれども。まあこれ単品で売ってないのであれば、また同じこの機器がついてるのを買うんであれば、もう別で使った方がいいんじゃないかなと個人的には思いますけど。そんな感じですね。それでは、ですね。サブ機の電源を入れたいと思います。これですね。これを。ポチッと。おう。まあ、前の、ネオン管との比較的にもなりますけど。すごい明るいですね。やっぱりこの LED は。ネオン管も、まあもちろん明るいんですけれども、ネオン管はちょっと色が薄く見えるんですね。明るさは、まあ、いや、どうすかね。LED の方が明るいですね、ネオン管より。こちら。もう実際、動画で見たときは、なんていうんですかね。まあ、ほとんどケースに入ってる状態で、こう、紹介してるっていうか、PC の内部説明のときに、こう、LED、もうついてるよ、みたいな。そんな動画だったんで、ケースの中だとあんまり明るいと思わなかったんですけど、こう裸の状態でこう見せられると、やっぱり全然明るさが、見え方が違いますね、これ。これ動画で見てるより、実際に肉眼で見た方がかなり明るいですね、これ。これでついてくるのが、このリモコンですね。この、線の中にこの IR っていうその受光部の専用の線が出てるんですけど、それをこれを使って受信して操作すると、まあこれがパワーボタン、これが電源のオフで、こっちがですね、点滅ですとかそういうスピードですか、それを速くしたり、こっちが遅くしたりするやつですね。だいたい5段階ぐらいなのかなっていう。まあ、最初にもうテストはしてあるんですけれど、そんな感じでした。それでこっち赤。
緑、青が、5種類ずつとプラスここにホワイト、白色ですね、これをプラスして全16色ということですね。こっちの黒いのはですね、これは効果を切り替えるボタンですね。まあ文字、灰色に黒の文字なんてこれ全然見えないと思いますけど、上がフラッシュ、その下ストロボ、フェード、あと、一番下がこれスムースっていうのかな？っていうのに分かれてますね。じゃあとりあえず上からレッド系からいきますか。これがレッド、その下。だんだん明るくなっていくみたいです、色的には。動画では多分あんまり違いが分かんないと思うんですけど、この白ベゼルに映ってると結構分かりやすいと思うんですけど、違いが。このボタンの色と、この実際の色が連動してないですね。だいぶ違いますね、これ。次、緑系、緑。その下がこれかな。なんか緑っていうより青っぽいですね、これ。で、水色っぽくて、ちょっと青が強くなったかな、これ。ここはグリーンっていうよりもうほとんど、青系が混ざってるって感じですね。で、青が、これはもう完全な青ですね。で、その下、ちょっと紫がかりましたね。この下は、これは動画ではほとんど違いがわかんないんじゃないかな。まあ、肉眼で見ればわかるんですけど、微妙に違うのが。で、一番下、なんか、あれですね。ラブホにあるようになる色ですね、これ。紫の。こんな感じです。青系。まあ、この上のやつとなんか、被ってますけど。赤系、緑系、青系ってこう。で、最後は、白色ですね、白色。この白色あるの結構大きいような気がするんですよね、これ。これこんなに明るいんで、これ結構モニターの下とかに貼っつけて、なんか照明、間接照明的に使ってる人もいますけど、その気持ちわかりますね、これ。照明としても使えるほど明るいです。で、効果ですね。効果がフラッシュ。フラッシュは、順々に切り替わるみたいな感じですか。これでこのスピード、点滅のスピードでこれ変えられるみたいですね。早くしてみますけど。おぉ。パチンコ屋さんみたいですけど。で、遅くして、次、ストロボ。これは白だけみたいですね。白だけ。で、またこれも速さ切り替えられる。ですね。これすごいですよ、これ。1700円とは思えないですね。で、次はフェード。フェードは、緩やかに切り替わるっていう感じですね。まあこれもスピード変えられるんで。これ素晴らしいですね、これ。最後は、スムースですか？スムース？なんかフラッシュと何が違うかよくわかんないですけど。
これも速さ切り替え。すごいなこれ。いいですね。なんか見ると、あの光の三原色で赤、緑、青の玉が三つトライアングル状に配置されてて、その光量のを微妙に変えて、この空中で光を混ぜて、あの色を違うように見せてるみたいですね。これよくできてますね、これ。まああとここら辺でなんか2箇所カットして使えるみたいですね。10センチずつ。まあカットする人なんてよっぽどじゃないといないと思いますけど、これ。まあカットした先は使えなくなると思うんで。まあここをカットしてここ側をまあこっち側につけるとかすれば、連結すれば使えるかもしれないですけど、まあこれはカットしない方がいいと思いますね。うん。あ、これ、こっち、上消してみますか。これ、筋ついてるんで、このネオン管。綺麗ですね。まあ、このパッケージの裏に書いてるんですけど、その、ネオン管に代わる新しいドレスアップ用イルミネーションっていうのは、これ、あながち嘘じゃないですね、これ。このネオン管、これ、もう、2000円ぐらいはしたはずなんで、これ1700いくらで、16色も変えられて、エフェクトも4種類あって、白色もあると。これ、サイズ3すごいですね、これ。とりあえず、3本ぐらいまとめ買いしたいくらいですね、これ。これはもうスーパー S 級で、もう装飾関係ではもうおすすめですね。素晴らしいです、これ。はあ、やっぱりこれ。どうしても、ね、どうしてもね、これ。あのカーテンのカーテンがあるあの車で入れるところを思い出しちゃうんですけど、これまあそんなことはどうでもいいですね。これが赤、うん、まあこれ気分によって変えられるのもいいですね、これ、うん。まあ、この白色の LED っていうのはこれ貴重だと思いますね。まあなんか、その、予算気なところにでもくっつけて、なんか、なんですかね、ライトの代わりにもなりますね。して、なんか、描いたりする、しないんであればこう色変えてこう、照明にするとか。こっちつけますか。ネオン管。いいですね、これ。やっぱりあの動画で見た通り、あ、動画で見たよりさらに肉眼で見た方が全然綺麗ですけど。はい、これはもうスーパー S 級でおすすめします。それではですね、今回は、サイズさんの、この、LED、イルミナションですね。これの、なんですかね、動作テスト動画でしたね。はい。ご視聴いただきありがとうございます。以上です。